理論の問いならの説明をします。まず問題をですね、図面に書いています。1番ですね、電池があって抵抗があって、コンデンサーですね、こうあります。はい、それでですね、コンデンサーの容量性のリアクタンスですね、 XC はオメガ C 分の1ですから、2πfc 分の1ですね。で、直流ですから、周波数は0ですね。そうすると、これは0になりますから、これは xc はですね、無限大になります。ということは、抵抗分が、リアクタンス分がですね、無限大ということは電流流れないですね。こうなります。で、したがってこれはですね、丸ですね。はい、それから2番目ですね、これも電池があってこうあってですね、ですね、はい、これ誘導性のリアクタンスですね、これがオメガ L ですから、2πfL になりまして、これもですね、 F が0ですね。そうすると、これは XL はですね、これ0になりますね。で、ということはですね、リアクタンス分が0ですから、したがって電圧効果なしですね。電圧効果は、ないですね。これも丸と。こういうことになる。で、3番目ですね。R イコール、するの L ですから、これはもう丸ですよね。はい、から4番目ですね、こうですね、R1、R2 にしますと、合成抵抗は R 分の1プラス R2 分の1イコール合成抵抗の1ですから、これ逆数ですよね。それでこれまあこうなります。それから、5番目ですけど、コンデンサーのパラレルですね、こうなってますと、C1 ファラット C2 ファラットしますと、C1 プラス C2 が、合成の静電容量とこうなります。これは丸とこうなります。したがって答えは4番ということになります。